樽の光を練習してみましょう。これはスコットランド民謡で非常に綺麗な曲ですね。お店が終わる時にもかかりますが、これに挑戦してみましょう。まず右手はですね、ダウンダウンアップダウンダウン、1と2と3と4とというリズムですね。左手はですね、コードを説明しますが、これも CFG7 の3コードですね。コードの流れですが、最初は C2と3C G7 1 2と3 C C ですね。1 2と3 C F2 回 G7 2回 C、この8小節を2回繰り返すと、蛍の光のワンコーラスができます。それではカウントしながらやってみましょう。1 2 3 4 1 2と3 4 1 2